おはようございます。今日の話は小さな人生論の2という藤尾秀明さんの本の中から自ら勤めてやまずという話です。オーストラリアのエアーズロックは高さ348メートル周囲 9.4 キロの巨大な一枚岩でできており、朝に夕に色合いを変える神秘的な景観は広く知られている。10年以上も前になるこのエアーズロックに登った、その折り受けた鮮烈な印象が今でも胸の奥に焼き付いている。岩につけられた道をたどって登る途中だった。ふと見ると傍らに小さな花が一輪咲いていたのである。美しかった。何という花なのかは知らない。種が鳥に運ばれたものか、風に乗ってきたものか、わずか 2,3 ミリの岩の割れ目から細い茎を懸命に伸ばし小さな花弁を精一杯広げていた。辺りは乾燥地帯で空気は乾ききっている。カンカン照りの日差しが容赦なく降り注ぐ。そして岩の地肌、植物の生育にこれ以上の環境はあるまい。与えられた環境の中でひたすら生きるものは美しい。私は命の本質に触れた気がして込み上げる感動にしばし我を忘れた。一教にこういう言葉がある。天候は剣なり、君主は自ら努めてやまず。天の運行は一瞬も休まずとどまるところがない。日月の運動も春夏春冬の巡りも全てそうである。気分が乗るとか乗らないとか、暑いとか寒いとか、都合があるとかないとかで滞ったりはしない。粛々とただひたすらに運行する。この天地の大徳の現れである人間もまたそうでなければならない。環境がどうだろうと、条件がどうだろうと、天の運行のように自ら努めてやまず、与えられた命をひたすらに生きる。それが命の本質であり、命を躍動させて生きることなのである。これは天が人間に託した根源的メッセージであると思う。自ら努めてやまず、古来から多くの人がこの言葉に発奮し自己研鑽の道に勤しみ命を躍動させた。私たちも天真を発揮させるべく人生を突き進んでいきたいものである。自供をやまずという一教の言葉がある。自ら進んで努めて励んで怠らないことを言う。いくつになっても常に努力し勉強し続けることだ。論語の中にもこういう言葉が出てくる。無権産むことなかれということ。産むとは途中で嫌にならず飽きることなくコツコツと続けること。まかれた種は文句を言わずその場でただひたすら咲く。置かれた場所で咲く花は強く美しい。自ら努めてやまずという言葉を胸に刻みたい。じゃあ今日これで終わります。